すごかった今、めっちゃいい感じのとこ飛んできた。そう、紙コップ、そう、洗わなくていいからパパッと飲みたい時にいいの。レッスン行く前とかにね、そう、飲んだりしてる。いちご、まあ、私もなんだけどあー、ギフトありがとう。これさ、キスの日のさ、ギフトそろそろ終わりかな。6月なんだっけ、いつまで、6月に、なんだっけ、徳島の日、徳島、岡山の日と一緒やったような気がしたんだけど、そろそろ終わっちゃうかな。今月もあと2日だ。そう、お得でしょ。これね、ちゃんとカニ用にするのかなって思って気になっててね、飲んでみたんだけどね、結構する、美味しい。カニ好きでさ、そう、あ、6月2日、あ、合ってた。でもね、カニはね、高いからね、私は最近ね、学んだの。カニカマを買えばいいね。いちご、カニカマ一緒に食べたよねカニカマでも美味しいです。カニカマとポン酢が合います。いちごからジャーミン、私はカニ座。痛そう。そう、味噌汁が出る。知ってる、味噌汁が出るの。前見たことある、自販機あるよね。コーンスープとかよくあるけどさ、味噌汁出るの珍しいよね。珍しい。なんかサイカリンさんのいつかのおはよう投稿でさ、味噌汁の、あの自販機で買った味噌汁のやつを持った写真あげてなかった。多分結構前のことなんだけど。そうそう、カニ遊楽、行ったことないかも。でもなんか岐阜の岐阜駅の辺になんか大きいカニのオブジェじゃないけど、なんかさ、あるオブジェじゃないけど、なんか商店街の入り口に大きいカニがこうやってこうやって動いてるね。オブジェ、オブジェなんて言うんだろう、飾りみたいなのがある。そう、一緒のカニだ。嬉しい。おいしい。そう、岐阜駅の辺になんかあるんよね。わかんない、伝わらないと思うけど、そう、商店街の入り口にカニが、動いてるカニがいるの。そう、でっかいでっかいのが。七並べ、七並べさ、一押しガチャみたいなの引いて、今月のは自分昆布できた。そう、カニカマ美味しいよね。そう、美味しいよね。好き。まあ、セブンイレブンのさ、こんぐらいサイズの大きいさ、太めのさ、カニカマがあるんだけど、そう、よくメンバーが食べてる。そう、カニ道楽、それがカニ道楽、それがカニ道楽っていうの、なら行ったことある。そうそうなの。そう、わかる、伝わる、嬉しい嬉しい。カニ道楽の看板が大きいカニ、それか。多分その店舗には行ったことないけど、その目の前は通ったことある。そう、それがカニ道楽っていうのか知らなかった。その岐阜駅の辺、その最近はそっちの方あんま行ってなかったから、小さい時にお母さんと行ってた覚えがあるから、保育園か、保育園の時か、保育園の時だったから、そう、名前とか覚えてなかったけど、あれがカニ道楽っていうのね。なるほどなるほど。広島にはあるの？岐阜だけなの？おいしい、おいしいね、このカニだし。ドンキで買った。美味しい。味噌汁ハマってる。多い日は1日ね3杯飲むの。広島もあるの？本当？大阪が元なのか。広島はどこにあるんだろう。特に本撮りとかで見たことないけど、どうなんだろう。木田太郎さん、どう買った？カニってさ、そう、美味しいよね。なんか小さい時にさ、ひいおばあちゃんがさ、カニの食べ放題みたいなところをよく連れてってくれてたのを思い出した。そう、繁華街にある。あ、そうなんだ、よくあるのね。そう、広島にもあんのか。流れ川か聞いたことある。でもどの辺かわかんないや。沖縄さん行ってたんだ。いいな。カニ、カニのさ、シーズンって何月なの？ちょっと気になる。行きたい。わかる。カニとか食べてる時とか、エビ食べてる時は無言になっちゃう。そう、こうやってさ向いてるから。そうそう、トレトレビチビチカニ料理。カニいいね。トレトレ、あ、取れたてのね。なるほどね。冬なのか。カニの種類にもよるのかな。どうなんだろう。いろいろあるよね。
毛ガニとかさ、あ、なんか足がめっちゃ長いのとかさ、冬かカニさんは食べたいな。冬ちょっと時期逃しちゃった感あるけど、牡蠣も食べたい。木田太郎頼んだ。あ、なるほどね。ズワイガニは11月から3月、タラバガニは1月から5月。あ、もう6月になっちゃうけど、まだあるんかな、どうなんだろう。いいな。え、カニ道楽の、え、知らない。 CM の歌知らないよ。そんなのあるの、知らなかった。毛ガニおいしい。ほんと、カニなんてもう数年食べてないです。そう、岐阜にあるのはカニ道楽じゃなくてカニ将軍。なんか似てるけど違うのか、カニ将軍か。うん、バスツアーとかいいよね。なんかカニとかはなかったけど、バスツアーというか、なんて言うんだろう、観光でなんか行った時に、あれ、海の食べ物いっぱい食べたことなかったけど、カニはなかったかも。だからサザエとかいっぱいやった。カキフライ、いいな。僕たいがりにいいな。カキおいしいよね。あ、貝の仲間すごい。豆知識。ヤシガニ、ヤシガニ。うん。お肉のメール来た。嬉しい。みんな知ってる？今のメールで送ったところ。知らないかな？知ってるかな？どうなんだろう。でも、いきなりステーキの方が有名かも。なんか、いきなりステーキと、やっぱりステーキとそう、違うの。あの、本通りというか、あの辺のさ、栄えてるところって、いきなりステーキもあるし、やっぱりステーキもあるしさ。そう、いいよね。そう、今日おりこちゃんよくわかったね。おりこちゃんなの。そうそう、わかんないや。 CM 今はね、カニの出汁の味噌汁飲んでる。でもいきなりとやっぱりは全く系列とかではない。そう、でもいきなりが先にできて、やっぱりが後にできたから似すぎて、そうそうやって言われてたけど、やっぱりさん公式がそう、そういうわけでありませんって一応言ってるみたい。そう、今日は529。あ、でも今日もう30になっちゃったから、昨日か。そう、昨日行ったんよね、お肉。そう、幸福、確かにいいね。昨日幸福の日だったのか、なんかいいことあったかな。エビとカニ、手軽に食べれるのはエビだよね。でもカニはめったに食べれない。んー、でも今食べたいで言うとカニが食べたいかも。そう、あー、ギフトありがとう。そうなの、そうなの。この一つは違うよ、クリンゲームじゃないよ。9月の肉の日か。お、なるほどね。うちのお母さんは11月29だから、いい肉の日だから、お母さんと2ヶ月違いだ。そう、昨日そう、肉の日いいよね。いきなりユイニャン、やっぱりユイニャン。やっぱりユイニャンって言ってもらえたら嬉しいよね。おいしい。おいしいです。やべ、食べれんな。ほんとおいしいじゃん。そう、ステーキよね。そう、ご褒美のね、あのゲームのやつだよね。カニいいよね、あれ。いいな、いいな、羨ましい。お肉いいな、食べたんだけど私も。100人によっては大丈夫。その CM ならわかる。あ、ニワトリの日28、確かにそうだわ。確かに。トラサバさん400回目、すごい。確かに言われてみれば、そうなの。ステーキの部位、まだわかんない。ステーキの部位はまだわかんない。なんかいろいろあるよね。ミスジとかロースとかいろいろあるよね。私はまだあんまり食べたくないからわかんないかも。そうね、カニそうだし、ないかも、ね、この T シャツはおりこちゃんです。今日前髪上げてる。ちなみにクリップを見て、これ赤ちゃんマンとドキンちゃん。そうそう、飛騨牛、飛騨牛確かに美味しい。岐阜は飛騨牛だね。でも
あのステーキの部位ではなくてお肉の部位だけど、お肉の部位ならタンが好き、美味しい。焼肉はやっぱりタンから始めたい。そう、アンナさんの作ったキャラクター、今日昨日 LINE 来た、また遊ぼうねって、嬉しい、遊ぶ。そう、若ちゃんまに似てるっていちごに言われるけど、私は認めておりません。そう、ショールームだしそのまま書けない、あ、うんじゃなくてそうにすれば書けるのね、なるほど。そう、何でもごちそうしてくれるのはシャトーブリアン、あ、シャトーブリアンがいいとこね、なるほど。どこの、みんなはどこのお肉が好きなん、どこのお肉っていうか何牛が好きなん、飛騨牛とか神戸牛とか佐賀牛とか、あのなんだっけ、お台場でさ肉フェスあったじゃないですか、今月の頭の方6日だっけ。そう、あそこで差し入れでいただいたのは佐賀牛だった、すごい美味しかった、柔らかかった、とろけた口の中で。そう、確かに和牛確かに脂多いね、豚バラ多いね、胃に入ったりして、まあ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 、胃にしたもんですか、 500g、 いいな、 500g もあったらパーティーじゃん。全部美味しいよね。ねえ、アンナさんと遊ぶ日、二人きりだもん。多少、美味しいよね。タンはやっぱレモンで食べるのが好き。そう、これはタン、なんだろう、タン、タンに馬って書いて、これはなんて言うんだろう。そう、松坂牛、ああるね。そう、私もそうなんよ。結局、比べるほど食べたことはないの。そう、石垣牛の赤身、いいね。900のステーキ、いや、そりゃめっちゃ多いわ。ナシはちなみに昨日は 200g、 150g と 200g と選べたけど、お腹空いてたから 200g、 そう、にしちゃった。そうなの、肉フェスの肉、美味しかったよね。また出させていただけたら嬉しい。飛騨牛、いいね、地元を感じる。そう、ネギタンショー、美味しいよね、ネギ美味しいよね。ステーキのアフィレ、ホルモンのハラミ、ハラミ美味しいよね、ハラミ私も好きだよ。ふるさと納税とかあるよね、あるよね。田島か。田島牛、食べたことないかも。いいね。どこのも美味しいよね。プライバシーの方を食べ教えるわけできません。詳しいよね。そう、さらに替えのチキンも食べちゃった。美味しかった。そうなの。伊賀牛のステーキに、奥田という店。奥田？おもろいな、奥田。奥田あるんだ、すご。嬉しいね。そう、200はそう余裕、私にしてはそう少なく感じるかも。でもあれは150か200しか2択だったから200にした。でその後プラスでまた頼んだから、そう、あ、兵庫なんだ。そうなのね。広島名物こうね、わかる、いいね、いいね、いいね。こんばんは、こんばんは。ご飯は最初に、まあ、多めのご飯食べて、で次小盛りのご飯食べて、でもチキンが来るからって言ってもう一回小盛りの食べたから、だいたい2食べちゃった。ご飯いっぱい食べちゃった。そう、そうなのよ。アメリカ行ったら450か900の2択、やば。私が昨日食べたやつのその少ない方で450でもさ、その倍じゃん、200だから昨日食べたの、やば、400きつい。そうよね、ねえ、ハヤシライスに飛騨牛、美味しい、美味しいね。それはビーフシチューとかもいいな、いいね。そう、食べたいっぱい、お米で野菜もいっぱい食べた。そうね、お肉推しの会社に、あ、なるほどね、ちょっと気になるな、それは。いっぱい食べる。そう、肉フェスね、また出させていただけたら嬉しい、嬉しいな。そう、差し入れであんなに美味しいものびっくりしたの、美味しかったよね。ね、あれ、わさびついてたっけ、ついてたよね、いちご反応してついてた、ついてたよね。そう、わさびでお肉いただくの好き。何なんかイチゴこうやってして飛ぼうとしてる。どうしたの、飛ぼうとしてる。そう、カニ肉。
やばい、今日食べ物の話しかしてないよ。そう、カットステーキ、そう、昨日はカット先にされた。あのなんかいろんな部位のが入ってる、まあ言えばさ切り落としみたいな感じだけど、そう、食べやすい、もうカットされてるサイズのお肉にした。そう唐突してる。ステーキの調味料、でも私はなんかちょっと重なんか 甘っぽいソースとかよりもなんかポン酢とか、そう、なんなら塩でいただいたりとか、あっさりしてるのが好きかも。そうね、500は食べます。500かなこれね、大食いだよね、ね、よく食べるって言ってたよね。そう、みちこちゃんどうしたの、ちょっと待ってて。帰ってきた、危険、治った、治ってないらしいそう、そう、鼻にわさびやばい、スースーしそう。別に機嫌悪くないんだろうね悪くないの、そうなのね。そう、わさびでいただくのにし、でもあの昨日もやったけど、わさびと醤油でいただくのも美味しい。そう、わさびをちょっとね鉄板で焦がして食べるのも美味しい。そう、ポン酢いいよね、わさび醤油、仲間じゃんそう、わさび醤油とか醤とか、そう、ね、いいよね。そう、いちごさんもそう救出してきたそうなの、見慣れたの。どうしたのね、ちょっと一瞬2個言いたいことがある、消そうか、うん、だからだって業務連絡、そう、昼営業でラーメンにお弁当ついてる、え、やば、それをもう夜にしちゃえばいいじゃん、お弁当いいね。そうねえ、カロリーの制限ね、なるほど、うん、お仕事そりゃ頑張って。わさびいいよね、そう、わさび食べれるの、そうなんよ。6月からだけしませんしません。最近はよく来てるかも、最近は。そうお互いママやばい、私と一応そう、最近じゃないよね、最近だからおもろ、なんか話すことあったかな。これ早く使いたい、岡山と徳島に行くときはこれを使うと思う、メイクポーチ結構入るんよこれ、最近はみんな頭をかしげないの首をだ、首をかしげないの、頭をかしげるってなんだそう、投げないといけない、なんかやばい自分の家より滞在時間だから、そんなことないよルームシェア確かにいいよね、この状態でもいいけどさ、透明すぎて中見えちゃうから、やっぱこの中にいるっていう。これだってさ、だいぶ入るじゃん、そのわかんない、女性しか伝わらないかもしれないけど、メイク用品って結構さ、下地とかさ、日焼け止めとかさ、なんかたくさんあってさ、しかもかさばったりするの、そのファンデーションとかは。だからこれね、いっぱい入るから、これ楽しみそう、これ持って全座全のやばいからやばいから、山口でえりくじさんが瓦そば持ったぐらいやばいから、瓦そばを作ったそうでメイクポーチ間違えて新生姜持ってた、やばいから、それは新生姜じゃメイクできんからあーどうした24時間の撮影、大変だ、頑張って、それはどうなんだ、徳島の日
配信できるんかな、岡山の日。どうなんだ、もう最悪、まあ私が配信できる時間は朝5時から夜の10時だよ。でもしその時間がもう全くできない感じだったらチケット使う感じだよね。ちなみにチケットはあと2枚ある。この400日をね2日前迎えて、その時に1枚またもらったから、そうあと2枚ある、ね、2人で住むなら、じゃあ違う究極の質問ね、2人でも住むなら広いワンルームか小さくてもお互いの個室があるのか、どっちがいい、どっち、広い方、個室はなくていい、個室はなくていいらしい、広いワンルームがいいらしい。私もそっち派かも。なんかイチゴの前はだいぶ私は素でいるから、いつもそうだから、そう全然広いワンルームでいい確かにね、朝ねできたらやろう。そう、徳島まで移動4時間、ねえ頑張ろう。それはそうアンナさんの T シャツ、徳島で、どうなんだろう、でも移動して泊まりそうな気もする、岡山に公園あるし。そう徳島でもうその日公園終わった後に移動して岡山のような気もするよね。なんか前の香川から神戸の時はその方法だった。そう個室ないともリンゴ、ほんとそうプライベートな空間いらないかもね。土曜日は朝やっとかなきゃ、確かにね、移動がそのままあったらきつそうだから早めに起きて5時台配信って感じかも。日曜日はわかんない、まだね日割りというか予定が来てないからわかんないんだよね。ね、もうすぐだよね、やばいね、もうチケット座席とかさ多分出てるけど、みんなどの辺なん教えてよ。X とかでさ画像つけてくれたら分かりやすい。そう個室、でもどうなんだろう、個室でも個室あっても結局一緒にいそうな気がする常に反動性やばいそうバスなら4時間、大変。あ徳島の方が2公演か、逆だと思って、徳島2公演、岡山1公演か。あなら徳島止まりかな、岡山が夜だけなら。いやでも確か前のなんか2日間連続であったの、どこだっけ、おーどうしたどうした、最初の辺なんかこの間も2日連続あったよね、香川愛媛は多分先に香川終わった後に移動しとるんよね、だから先移動なような気もする。だから岡山が1個やんか、逆だと思ってたし、徳島が2年、危ない危ないね、移動大変そう。お久しぶり、お久しぶり、ね、移動するかな先に。そう個室だと一緒に寝ることになる、全然いい全然同期と寝れるね、食堂とかリビング、確かにいいね。ねバス移動かな。そう、お星になっちゃったね。そうだよね、香川愛媛は夜移動してたよね。福島の昼15列目夜6列目すくじゃんそう岡山が通路から2列目だからお見送り、いいね。でもお見送られってさ、うちら参加しんよね、本編に出ないから3期生はさ多分お見送られがさ参加できんのよ、悲しい。一回のしろ、了解。岐阜でコンサートあったらステージ5平持ち、やばい平牛がいてもいいよね、いいね、これかわいいな、やっぱ何回見てもかわいい、かわいすぎる。これのゲットした動画早く載せたい、キャリーさんとか明日載せようかな、いい感じ、かわいくない、かわいすぎる。そう研究生もね1曲だけじゃなくてもっと出たら嬉しいけどね、8周年、来年とかはもっとで、ね、曲数いろいろ出られたら良さそう。通路と通路は真ん中ら辺だったから、あなるほどね、そりゃ悲しい、お見送られ、そうなんや。でも今までの件で全然出た3期生がお見送られ出てないっぽいから、私らもない気がする、多分ない、本編に出てないから。そうなんよ。
研究生の制服かわいいですよ。そう、出られたらよかったけど、この間は広島で出た時楽しかったし。え、それな、それ私も今話そうと思った。千秋楽なんか岡山で発表あると思う。あるとしたらなんだろう、4期生オーディションかな、3期生の。でも3期生の課外がもしさ、課外活動が発表されるとしたら3期生がいる場所で発表しそうだからさ、そうだから違うかなと思う。そう、全然終わったよ。そう、楽屋で待機って感じだと思う。違うよ。そう、え、新衣装が、え、違ったの？楽屋で待機じゃなかった？あ、裏で、裏っていうか、あの2階とかから見てた。なるほどね、見えるスペースがあればそうかも。そう、新衣装が、え、ね、AKB の、AKB さん、元 AKB さんの、いちごの下岡田奈々さんが好きだよね。新衣装が、なんだっけ、イメージモデルされてるよね。あの新生姜ミュージアムの行きたいんだよね、ずっと。そうアンナさん復活、またアイドルできるの一緒に嬉しいな。またツアー、あー、なるほどね。そう、 AKB さんはね、20期さん来たもんね。追加公演、でも今頃発表どうだろう。確かにさ、ツアーとかってなんか夏にやるイメージだからさ、ここで夏もなんかしたいよね。そうね、3期生全員出ることならんかね、会いたかったそう、プランクどんぐらい、え、わかんない。そう、レッスンではいつも1分とか、前1分半もやったことあるかな、やってるけど。そうでも最近はヘルニア、腰痛で腰が痛くって、あー腰痛いとはなるけど、今日はなんとか頑張れた今日はなんかいけた。そう、新生姜、そういいよね。ね、実習ある、それは頑張って、それは頑張って明日そうね、 AKB さんの劇場公演、 OG の方たくさん来てるよね。昨日、一昨日もだって、今日は卒業公演だよね。そうね、残り何だろう、何かあるかな。夏は確かにフェスとかあるといいね。そう、ヘルニアはまだね、痛い、その痛くなり始めた時に比べては全然、そのあの時は常に痛いだったけど、今はその無理な体勢すると痛いって感じ。前座の並び、前座の並びは分かんない、先生が決めたやつだから。そうそう、 AKB さんはね、17期さんから連続だったよね。まあ16期さんからだいぶ間空いたもんね。17、18、19、20と、そう、早かったね。1年に1回以上のペースでしてる。そうね、たくさん復活してるよね、劇場公演、あ、リセット公演でリセットしてたよね、公演。待ってるよそう、配信だけは大勢ありがとう腰悪いのに大量のクレギオの景品やばい、確かにいっぱい持ってきすぎだわ、いろいろある。今日の仕事話してた、あ、ちょっとゴミ箱になりそう。反射しない？これ。しない。OK。結構深いの、サイズが。かぶれないかな。HKT さんやめて。バケツをかぶれ。バケツじゃないけど、缶もかぶれって感じ。もう。あまりかぶれなそう。やめた方がいいと思うよ。眠い？やめた方がいい。やめた方がいいか、寝た方がいいかって思った。無理かも。なんで？帰るか。かぶれないかなって思って。何があったら缶をかぶれって感じ？ HKT さんのさ、七木さんが着てる制服めっちゃ怖くない？じゃあ着よ。めっちゃ怖くない？そう、かぶれないかなと思ったけど、ちょっと厳しかった。お人としての心構え、心構え、なんかあるかな、心構え。まあいつもどっか頭の片隅には置いていてほしいなえ、4期生の募集さ、私は来てほしい、後輩ができたら。でも後輩できたら私散財してしまうと思うから、それが怖い。そう、
できたら嬉しいな、楽しみ。そう、あ、かすみが配信始めた。かすみ最近毎日配信だよね、偉すぎね。そう、オリジナルキャラクター猫でいいかな。そうそう、頭真ん中に置いてる。お、そりゃさすがだわ、端じゃなくて真ん中に置いてくれるのはさすが。これはココアさんでした。待ち受け私、嬉しい。ゲーセンでそう だいぶ散在してると思う。それは本当に思う。同期にも心配される。え、昨日のさ、カナオの投稿、動画の投稿見てほしいんだけど、クレーンゲームのカナオのなんか10円のゲームで梅を取ってるやつなんだけど、なんか私はその場にいなくて、あの子たちは別のゲーセン行ってて、私はその時ラウンド1にいた、別のまたゲーセンいたんだけど、そう、なんかその動画の中の声が、そう、ゆいなじゃないと分かんないよみたいな、そう、ゲーセン私がね得意だから言ってて面白くて、今日かなと会ったんだけど、ゆいなって声聞こえたんだけどとか言いながら爆笑してた。そう、ひーちゃんとかなとでそう言ってみたいで、ほんと面白かった。すっぴんだよ今日も、今日も。そう、6月からじゃがりこ値上げ、今日安かったから買っとけちゃった。でも昨日ゲーセンで撮った、昨日のね、あのカナウの投稿した動画見てほしい。そう、なんかユイナじゃないと分かんないよみたいなこと言ってるから。え、広島下線行けば3期に会える。え、分かる、1週間行けば絶対誰かしら会うと思う。私も実際同期と会うし、歌ってる。そう、ゲーセン、そう、ゲーセンならね値上げしない。なんなら最近10円のとこ広島増えてるし嬉しい。あ、歌唱力、え、そうだ、歌唱力、え、サッチ2位だったよね、3期生は。そう、サッチだってそうランキング載ってて、サッチ2位だったから、おめでとうって言って、その発表されてすぐに LINE 送ったら、すぐね、ありがとうって言って返信が来て嬉しかった。で、あの、なんだっけ、おめでとうご飯行こうねって送って、え、行こう行こうって、そう、今日も話した。今日もおめでとうって言って、そう、嬉しい。1位、そう、サッチ2位、そう、あれだよね、リオさんとサッチが同率2位だったから、そう、すごいよね、多分その点数でつけてて同じ点数でやったんじゃないかな。そう、2位はそう、絶対にさ、その次に進めるからさ、ねえ、おめでとうって言って LINE したの。そう、リオツンさんと同じ2位だったからね。ほらしました、ありがとう、すごいよね。シティ他の先輩方もだったけど、3期生からはさ、3期生と3期研究生からは一人だけだったからさ、すごいって思って。そう、なんかね、順番に発表されるじゃん、上位の方になりちゃって、そうそう、同期来ないかな、来ないかなって思ってたら2位になって来て、あーってなった。そう、嬉しい。そうなのよね、頑張ってほしい。3期生もよく歌ってた、嬉しい、みんな頑張ってたからね。そう、楽屋というか待機してるとこでみんなね練習したりして、そう、頑張ってた。3期生ほとんど練習する期間がなくて、僕隊の次の日かな、歌唱力がか前の日か、確か僕隊の次の日が歌唱力のそのなんていうんだ、予選の撮影だったから、ほとんど練習行けなくって、その辺もなんか10日ぐらい休みないみたいな、毎日何かしらあるっていう週だったから大変だったけど、みんな頑張ったよね。そうね、先輩方もすごかったね、あの清水原さんからのさ 2.5 期さん3人のさ、あの4人の流れがすごすぎた、うん、そうなのよ。手紙分かった、ありがとう。そう、私は手紙したアンジェラアキさんのね、やばかった。今やってるのか、他のグループさんも今やってるよね、楽しみ。そう、普段あんま緊張しないけど、あの時はねちょっと緊張したんだよね。
珍しく。そう、両手持ち帰り恥ずいな。そう、はじみさんのことを書いたポスターは番組を読めて、それはすごいね、嬉しいね。あ、今 NBC さんが終わったんだ。そうなのね、気になるね。え、あのね、あとね、あの SKE さん の研究生さん、そうあの同じ岐阜県出身の方がね、あの嬉しいランキングで歌が上手なのは知ってたんだけど、そう進んでた、嬉しい。そうなの、 SKE さんも研究生4人ぐらいランキング載ってたよね、すごーって思って。しかも最年少の方とかもさ入ってて、すごーってなった。そうね、そう SKE さんの研究生、そうすごかったよね、思った。そうね、上手だよね。そう、花さんが歌がお上手ってのは聞いてたけど、そうそう、すごかった。緊張して見えなかった、本当に心の中緊張しとったんよ。そう、確定したらまた乗らないといいじゃんいいじゃんね。え、 SKE さん研究生さんね、すごいよね、すごすぎる。今はあと国外の海外の方のグループさんのもさあったじゃん。そう、すごいよね、その別のその言語のさ曲をさね歌うって。私は英語の歌とかさ全然歌えないタイプだから本当にすごいって思う。ダイエット中、それは頑張ってそれは頑張ってね。わ、いいな、アイス飲み、アイス飲みいいなどうした？お疲れ様です。案件か。え、全然私その方で食べるよ。うん、スプーンとかがいいか。海外の方ね、すごいよね。だからさ、どうしたどうした？一旦封印し。封印？そう。アイス飲み。アイス飲みは喉痛い時によく食べる。アイス飲みはブドウっていうか、でもオレンジ美味しいよ。そう。あ、ゆりさん、マイキューさんと一緒なんだ。いいね。いいね、いいね。SKE さんの研究生さんかなと私、同じ曲だった。手紙。そう。喉が楽になるにはアイス飲み食べると、そう。後ろの新生姜、新生姜のなんかメイクポーチが厳選で取れた。可愛くない？可愛くない？あ、そうやね。しないから。しないから。そう。え、確かに岡山と徳島の美味しいもんとか教えてほしいな。まああんま行けないけどさ、その知識として。どうしたの？徳島と岡山の美味しいものを知りたいな。じゃあ最初に徳島から聞こう。徳島の美味しいものとか教えて。徳島、え、パイ飲みのイヤホン使った、使った、ちゃんと音聞けた、よかった。ラーメンって言ってるじゃん。徳島ラーメンね、美味しいね。お米つけて食べて。徳島ラーメン。お米、ああいいね。お米いいじゃん。ラーメン。新生姜、小袋、いいよね。ファミマ言ってるよね。あの新生姜のさ、ちっちゃいパックの。今日買うか迷ったけど、今日は我慢した。徳島ラーメン、ああやっぱ徳島。え、すだち、確かにすだち。すだちいいね。いいね、すだち、徳島ラーメン、徳島の美味しいもの、まひなさん違うでしょう。そう、岡本中華ってところがまひなさんおすすめのラーメンらしいよ。今から行くやばすぎ。そう、え、生卵トッピングよね。でも地元の人はしないとかも聞いたことある、ね、タイも有名、いいね。タイ飯が有名なのって徳島、なんかどっか有名だよね。どっか瀬戸内で。愛媛か。鯛めしは愛媛か。ねえ、鯛めしも食べたい。いいな。いいな。でも私あの香川ケータリングで自分でうどん作って自分でトッピングして食べたし。めっちゃ美味しかったし。食べたし。愛媛か。愛媛か。鯛めしは。
カラムーチョはこれ昨日撮ったの。ててーん。いいでしょ。タイ飯も、タイ飯とか絶対私好きだもん。タイ飯なんか名前が似てるけどさ、タコ飯好きだよ、タコ飯。あの、なんだっけ、ひまかじまっていうさ、愛知県のさ、島のね、有名な島、観光とかで。のね、あの、タコ飯美味しいよ、タコ飯。え、岩下新生姜の、わかる、なんか東京駅に売ってるよね、チキン南蛮。わかるわかる。食べたことはないけどわかる。売っとるよね、東京駅に。あの、新生姜のさ、チキン南蛮。そう。タクシマラーメン、いいな。そう。徳島船が、止まってた。ほんと？そう。鯛めしは炊き込みと刺身。炊き込みがいいかな、炊き込んで。ね、炊き込んだら味がさ、お米にもさね、ついて美味しそう。鯛めし食べてみたいの。食べて食べて。美味しかった？炊き込んで、マネージャーさんが炊き込んでないの。両方食べたの？炊き込んでない方が美味しかった。そうなの？なんか刺身を、なんか、違う、徳島の絵のよりそんなのあの、アバライズ。ああ。なるほど。何どうしたの？ああ暴れてるからちょっと待って。ただいま。なんかイチゴが暴れてた。なんかイチゴが暴れてた。あ、私がイチゴだった。間違えた。間違えた。どういうゲーム？もう私がイチゴだった。ごめん。あ、間違えちゃった。間違えた。ごめんごめん。ごめん、間違えた。オッケー。自分が言えなかった。違った。声おかしいよって聞いた。入れ替わりドッキリ。いや、一応入れ替わりドッキリしようとか言って今始まった、急に始まった。あおもろすぎ。ね、違ったやん、間違えたね。ぐずってた。そう、入れ替わってないから。そうよくあるよね、入れ替わってるって。あ、それ君の名はだ。君の名は岐阜が聖地です。そうなんです。そう、入れ替わってるっていうよね。ちぐさんもう暴れなくなった。あー、暴れだした。暴れだした。これ見せたい。なんかもういい、いいんじゃない。なんで見せてるのか知らないけど。じゃあイチゴのもんだから借りてもいいってこと。なんかイチゴは昨日お仕事でいただいたものらしいんだけど。なんて書いてあるの？分かん、何？何これ？分かんない。K I 両人みたいな。誰か読むこれ。誰か。ゆうすきちゃん。あ、愛と人はわかる。これ最初さ、終了かと思ってさ、終了愛人かと思ってさ、昨日話してたよね。そう、終了愛人かと思った。そう、でもよく見たら、じゃあ遠くから見たらそうやって見えたの。ここだけの話。違う、いいの、今日はこれでいいの。ダメなの、はい、ダメだよね、みんな。ダメダメ。なんだこの、なんて読むの、でもこうやって。アイビとかな。愛人？アイビと？あ、K.I. あ、こう読むのか。なんか昔の字ってわかんないか。
わかんない、読めない。あ、天？これもしかして天？天？天？みんな天って言ってるこれ。あ、天なんだ。終了のなんて読むの？誰かあの読み方を書いて。うん、わかんない。天神、黄色い天神。誰か。愛人。ケイテイ愛人。愛人って星らしいよ。なんで？なんか星になってる。ケイテイ愛人。どういう意味？わかんないよ。ちょっと教えて誰か意味を。しかもね、なんか一個一個違うんかなって思うやん。え、他のやつは違ったんや。あ、違ったの？種類があったの？これもらったやつは。ちょっとずつ色違う。おもろ。で、なんかカード持ってるみたい。KTID。そう。KTID。これが一番見やすい濃いから。そう。天を敬い、人を愛すること。ああ、人を愛すること大事だね。なるほどね。慈しみ愛すること。うん、なるほど。そう。なるほどね。これは早く食べた方がいい。そうなのね。天を恐れ敬うこと、人をなんだっけこの、なんとかしみ愛すること、慈しみかな。なるほどね。なるほど。そう、すごいね。美味しかった？これ食べた？ちょっと気になる。あと食べる？オッケー。なんか、うん、忘れたんかい。読み方がずっと分かんなくてさ、気になってたの。ねえねえ、これ知らなかった。ねえ、どうしたの？ねえ、どうしたの？どうしたの？思えばさ、もう明日でさ5月終わるらしいよ。やばくない？ちょっと待って、早すぎん？やばいよね。早いよね。聞こえるか聞こえないかぐらいの声で言っていい？うん。ちょっと一旦ね、一旦忘れてみるから。そう、え、ガチやばい。それはやらかしてるかも。え、やばいよね、やらかしてる。そう、香川、え、香川のせんべい確かなんかあのツアーで行った時にケータリングを差し入れのとこに置いてあった気がする。そう、そうとか有名。みんな食べたことあるの？私は初知りって感じ。初耳学。箱おしゃれだよね。なんかなんかさ、あの賞状とかさ、盾とかと一緒にもらえそうなさ箱してない？わかる？あの学校とかのさ表彰とかの時にさ一緒にもらえそうな箱。じゃん、あ、じゃあなんとなくね想像できるよね。ポンちゃん、ポンちゃん、いいね。読み方を知りたかったのであった。そういうことね。なるほどね。そう、抹茶っぽい箱ね、いいよね。これこそ抹茶と合いそうだけどね、このせんべい。あー、落ちた。ごめん。誰？どうしたの？誰？何が？誰？私？奥田結菜。ああ、奥田結菜か。知らなかったの？くだいな。ねえねえ、いちごはこれからさ苦手な2文字言うから耳塞いで。どういうこと？苦手な2文字言うから一瞬耳塞いで。あ、分かった。そう一瞬だけです。いい、事前チェックがあればいい。あのさ、そろそろさ献血に行きたくってさそろそろ行きたくってさ。そう、でもさ献血さ、そう、一人で行くと危ないからさ、できればさ二人以上って言われたの。でもさ、いちごがね、保護者がいるってこと？
保護者というかなんて言うんだろう、その付き添える人、あそうそうそう、なんて言うんだろう、フラってしちゃったりとかあるかも。だからその日のうちは帰る時とかね、だからまあまだ未成年だし、まあ、そのなんか保護者とか、保護者っていうかそういうのではないけど、その体調面の方でね、そうもうな付き添いがどあの行った方がいいんだけど、いちごさんがでも私ママの献血行く、ついてった、ずっとついてってたよ。えじゃあついてきて今度、いいよ献血。広島 の、 あの本通りにさ献血ルームあるじゃん、だから行きたい。そう、サンキで他に献血行ったことある子とかいないのかな、一緒に行きたい。全員死んじゃいそう献血みんな血苦手なんかな、全員フラフラして倒れてみんな細いから。そう、え広島の本通りの献血ルーム快適なの？そうなの？え岐阜駅んとこ、私初めて知ったの岐阜駅んとこのさ献血ルーム、あの堀美央奈さんがさあのアンバサダーっていうかなんかスポンサーなんてしてるさ、あそこ行ったけど、あそこも素敵だった、優しかった。そうなの、行きたい。そうなんです、行きたい。しかもね、まあ、私は多分体重がね、200ml と 400ml があるんだけど、 400ml って体重が50キロ以上ないとねできないの。そうだけど私は50キロないからできないんだけど、今度18歳になったら、7月7日18歳になったら、まあなんて言うんだ、体重は制限、なんて言うんだろう、体重の制限はなく、体重じゃない、その年齢の制限はなくなる。18歳になれば 400ml の献血もできる。 200ml は何歳から、 15?16? だっけな、歳からできるんだけど、 400ml は18歳からだからもうすぐできるようになるけど、そう体重がそう足りませんって感じ。そう、え、そう血小板とかの方はこれは何キロからできるんだろう、わかんない。私は前 200ml した。多分さ見せちゃダメなこと書いてないよね。あここだけでも怖いからここだけ隠すか。ここは大丈夫だね。これがこの番号だけ怖いけど。ほらここに書いてある、次献血行けるタイミングもう行けるからさ、とっくに 200ml なら。そうだから行きたいですね。献血カード、え、そうスマホで予約できる、スマホでも入れてるよ私。そうなんよ、きつ、そうなのいいよね。そう50ない、確かに50ないは確かに体重セルフ公開は、50はないね、50はないよそうなのなんで笑ってんの、ないからね違う、あ違う、こっちの話、あそっちの話か。そう、あ成分は40以上でいける、なるほどね、そうなのね、そうなのね。どうしたの？楽しい。え、そうお菓子とかジュースをたくさん、特にお菓子もあれだけど、飲み物は本当に献血の時は取れば取るほどいいから、そう血を取るからね、やっぱり水分、体の水分は多くしといた方がいいから、そうどんどん取りなさいって言われる、その献血のお姉さんに。そうなのよそうフル効果やしないよそうだから、ね、水分はほんといっぱいいった方がいい。なんか飲み物もめっちゃ種類あった、じゃドリンクバーって感じ。そうアイスクリーム食べれるとこもある、すごい、行ったことあるんだね、いいね。広島のところは何かあるのかな、広島のとこまだ行ったことない。そう献血、人のためになること大事。そう自分した時アクエリもらった、おいいね、アクエリとかもありがたいね。私もアクエリもらったや、あの一般的に売ってるのじゃなくて紙パックのアクエリもらった。あやばい、もうこんな時間だ、ダンジュエもじゃあダンジュエで終わります。17回いきます。17位東のかっこ一発さん、16位よしみさん、15位おかび、あとおりこちゃんの姿勢を感じた1時間、確かに一緒だね、おりこちゃんありがとう。14位ももさん、13位うまちゃん、あとやみーさんとおつまみひひひひひひさん、12位やおぱんとつまみーさん、11位わったさん、そしてトップ10、10位レグルスさん、9位キピーさん、8位ゆいちにゃん、7位なしちゃん、6位マカとおつまみーさん、そしてトップ5、5位やましーさん、
いや春のお祭りシーズン2あと意外と反復横跳び得意。え、反復横跳び私も得意反復横跳びあれ体力テストでさ、なんか点数が1から10つくじゃん、私10だったの。すごくね。3位なるみん、あとユニアの前座まであと2日よーさん、ありがとう、よう使ってくれてますね。2位たかしおとおつまみんさん、そして今日の第1話いちごリズム、はい、今日のランキング1位はカックアイプさんです、ありがとうございます。オッケーできた、ありがとう。今日久しぶりに1時間した。今月はあんま配信忙しくてできなかった。明日は月最後だしもっとできたらいいなね。えありがとう。今月も5月早かった。5月すごいよね、お台場から始まって。でもお話し会がまだ始まらないから寂しいけど、来月からさお話し会始まるから嬉しいね。そう、また明日もよろしくね。そう、渋谷アイスクリームもらえる、すごい。広島ダイス、広島も献血するマイスあるんだ、すごいね。献血行きたいな、そろそろ行きたい。最近別に貧血って感じもないしフラフラする感じないから行きたい。献血とかフラフラとかいちごはね、最近私がね頻繁に献血行きたいって言ってんの。そうそう、そのためにいちごは献血っていうね2文字でね、もうはーってなっちゃう人だから、そういちごを苦しめてる、ごめん献血2文字がダメらしい献血ダメ、チーはダメ、チーも苦手ダメみたいです。そう、あ、6月14世界献血で、え、あと2週間じゃん、すごいすごい、行きたいな、行きたい、献血行けるタイミングで来たらなじゃあそろそろ終わります、バイバーイ。